今日はエンジン積み込みします。改良点はクランクプーリーとクランク角センサーを取り付けました。まだデスビは外されません。はい、一応下回りは完了です。いいのかな、暗いね。あとは上回りを止めていきます。ほぼほぼ完了です。あとはホースをつけるだけ。一人で約1時間ちょっとぐらいですかね。結構かかります。はい、あとは後ろはキャッチタンクのホースとリザーブタンクのバンドでね、エアクリーナー以上で大体完了。はい、エンジンかかりました。